はい、おはようございます。深山です。いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。今日はですね、コンポスター、ね、コンポストですね。自家製の堆肥作りとか、あとはですね、キエロ、ね、生ゴミ処理とかですね、そういったものをですね、使って、実際に微生物、これってどういう風に発酵してるのか、で、その土がどういう風になったら使えるのか、っていうところでですね、まあ、要はですね、使い方ですね、そういったところをですね、今日はお伝えをね、していきたいと思います。で、実際に、先日ね、自家製の堆肥作りということで、雑草堆肥のさらにぐんと上を行くね、堆肥作りですか。で、そちらの方ね、動画の方ね、上げてますので、もしね、見てない方はですね、そちらの方、見ていただければと思います。極上の堆肥作りということですね。だからね、結構ご自身で、雑草を買ったりですね、まあ、その雑草ですね、まあ、雑草堆肥にしたりとかですね、あとは、家庭で出たですね、生ゴミとかですね、そういったのをですね、コンポスト、要は、ティエーロとか、そういったものを使ってですね、微生物の力を借りて、発酵、そして分解、培土を作っていく、こういったようなことをですね、やっている方、またはね、これからやってみたいなっていうふうにね、思う方いらっしゃると思いますので、そこら辺をですね、お伝えしていきます。キーワードは、腐食、微生物です。で、そして、使い方。ここら辺についてですね、お伝えしていきますので、ぜひね、最後までご視聴いただければと思います。で、前回作っている、その、極上の、堆肥作りっていうところで、まあ、買った芝ですね、仮芝。こちらがですね、非常に有効な、堆肥作りの資材になります。で、今ね、そちらの方ですね、温度がね、ぐんぐん上がってきてます。まあ、この温度が上がるというのは、微生物の発酵熱というね、熱で温度が上がるんですけど、まあ、そちらの方もですね、ちょっと見ながらですね、まあ、切り返し、要は空気を入れてあげたりとかしてですね、微生物を活動させていくっていうね、そういったようなところもですね、ちょっと見ていきたいと思います。で、今日一つだけね、準備してないのがあるんですよね。それ温度計なんですよ。申し訳ない。温度計があると、発酵熱の温度がね、どれくらいなのかとかね、そういったのがわかると思うんですけど、そこら辺はね、ちょっとご愛嬌ということでですね、体感で感じた温度、そこら辺のところですね、実際物を見ながらですね、お伝えしていきますので、参考にね、していただければと思います。ですから、今日は堆肥作りとキエロ、こちらの方で、ね、ちょっと見ながらですね、まあ皆さんもコンポスターということでね、目指せコンポスターをね、これからね、やっていければと思います。やっていければと思いますっていうのも変ですね。まあ、参考にしてください。では早速ね、見ていきたいと思います。はい、こちらが自家製のキエロですね。これはもう自分で作ったキエロです。で、キエロイコールですね、生ゴミ処理機というふうにね、なります。で、この生ゴミ処理機は、ざっと開けると、はい、こんな感じですね。もうね、こちらはですね、発酵分解が終わった、ものになります。で、乾燥させてあるので、ここにですね、また水を入れると、これがですね、この中に微生物が豊富に含まれてますので、まあ、これが培土として使えると。で、この、今ね、ここの中が、まあ、もともとね、これ、すごく痩せた土を使ってたんですけど、今もうこんな感じでね、まあ、下の方はまだね、微生物が生きてますかね。こんなにサラサラなってますね。このサラサラで目がね、細かい粒子。これ、まあ、この中にちょっとね、培養土も入れてあるんで、ちょっと見づらいかもしれないですけど、このサラサラの土ですね、サラサラで、ちょっと粒が小さいんです。これが、まあ、汗でこうやってついてるんで分かりやすい。このサラサラの小さい粒の粒子、これが、要は、団粒構造化っていうものになってますね。で、団粒構造化、これが微生物が、この中で、まあ、活動するんですけど、まあ、要はですね、こういう中に、こう、穴を掘ってですね、
家庭ゴミですね、家庭の生ゴミですね、お野菜のプチとかそういうのを入れて、まあ、切り刻んだものをですね、あの土と混ぜ合わせておくとですね、分解していくんですね。でもちろんこのようにですね、これ卵の殻ですね、こういうのもですね、あのやがて分解されていくんですけど、まあ、こういうのはね、まだまだ時間がかかるんですけど、こういうことをすることによってですね、あの微生物がどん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 増殖をしていきます。でここで使っていたのが、これがですね、あの麹菌、そして乳酸菌、そして米ぬか、あとはですね、納豆菌で、それと微生物次第ですね、これはカルスとかですね、まあ、あのコーランネオも使ったかな、いろんなものを使ってですね、この中を発酵分解っていうふうに繰り返してですね、今もうこんな感じで野菜の残骸はね、ほぼほぼもうなくなっている状態ですね。まあ、バイドが仕上がっているという感じです。これあのお花とかね、あとはお野菜とかね、作るときに使えるバイドになりますね。で、この団粒構造化っていうのがですね、まあ実は微生物の、発酵分解を繰り返した最終形態が腐食というふうにね、言われたものになってます。で、腐食に関しても、腐食についての説明とかですね、そこら辺のところもですね、概要欄の方に貼り付けておきますので、ぜひよかったらですね、腐食って何だろうっていうね、そういったのをね、調べるとですね、あ、なるほどっていうふうになると思います。で、ちなみに簡単に言うと腐食っていうのは、まあ先ほど言った微生物の、発酵分解の最終形態。それが腐食になるんですけど、でこれがですね、作物とか植えたとかですね、まあ、あとは雑草とかもそうなんですけど、有機物をすき込んで中に投入するとかっていうのもそうなんですけど、その時畑の中びっくりしちゃうんですね。で、まあ、病気になりやすかったりとかそういうふうになるんですけど、そういう干渉能力っていうのがあってですね、まあ、非常にそういうのをね、干渉能力が高くなるのが、腐食っていうふうになりますね。まあ、そういったところですね、詳しく解説をしているのがあるので、そちらの方は後々ね、概要欄からジャンプしていただいて、ご視聴していただければと思います。じゃあ続いてですね、まあこちらもね、そうですね。こちらの、キエロの作り方、活用の方法とかね、そういったのもね、すべて概要欄の方に貼り付けておきます。ですから、まあもしね、よかったらそちらを見ていただくと、この培養土ですね、これ、堆肥化した土ですね、もうこういうのをね、作れるようになりますので、まあ、ぜひそちらも参考にしていただければと思います。続いて先日ね、作り始めた、買った芝の、堆肥作りですね。そちらの方もね、ちょっと見ていきたいと思います。はい、こちらですね。こちらに入ってます。ちょっとね、開けてみますか。はい、こんな感じです。これは何かというと、育苗箱ですね。これで蓋をしてます。まあ、育苗箱がね、結構いいですね。蓋がね、このようにね、通気性があるんで、非常にいいですね。こんな感じですね。今、発酵させてる途中なんですけど、これね、このように割れてるのは、この中で微生物が、活動していくんですね。そうすると水分を吸ったりとかですね、まあ、水が必要になるので、このようにね、特徴的ですね。ぼかし肥料とか作ったことある人がわかると思います。米ぬかで作るんですけど、同じように米ぬかもこのようにね、ひび割れ状態が発生します。これが一番最初の発酵が進んでいるサインですね。そういう風になります。で、実際にこれね、この中に芝生がね、こう入れてあるんですけど、芝生と米ぬかですね、こんな感じで入れてあります。あったかいですね、もうだいぶあったかい、体感的に言うと温泉に入っているぐらいの暖かさですね。まあ冬のね、育苗とかそういうのをね、やるときにもこういうね、温床といって、自然のね、この分解、発酵分解の微生物の力を借りて、これを床にしてですね、
話それて、申し訳ないんですけど、こんな感じでね、載せて、これ育苗箱なので、まあ、ここでね、例えば、育苗すると。例えば、そうですね、冬だったら、ほうれん草の苗。まあ、ほうれん草は直巻きかな。白菜とかね、ブロッコリーとかね、そういった苗を育てるときにですね、まあ、あとは、春野菜。冬から春に向けての野菜ですね。でそういったのをね、育苗するときには、こういう上に乗せて、育苗するだけでですね、まあ、舌がポカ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 してるんで、育苗できるんですね。まあ、非常にね、便利ですね。昔の人の知恵っていうのはすごいですね。この発酵熱を、発酵熱ですね。もう舌の方がすっごい熱いですね。多分50度ぐらいあるんですかね。体感的には。こんな感じでね、ミルフィーユの層にして、これ米ぬかですね。で、若干ね、ほら、白い粒ありますね、これ。白い粒。これ。これ、糸状菌です。これが。これが微生物ですね。ここについている。これ。これですね。こういうのをですね、この中に入れておいて、で、これをね、切り返してあげます。こんな感じでね、剣先スコップとかでもいいんですけど、まあ、こんな感じでね、一回ね、中に空気を入れてあげて、で、またね、この土をね、こうやってね、軽く入れといてあげます。そうすると、またね、分解が進んでいきます。で、こうすることで、繰り返していくと、これが1ヶ月もするとですね、発酵熱が収まっていきますんで、まあ、その後ですね、微生物の分解が、活動が止まっていってですね、これがやがてね、土にね、徐々に変わっていきます。まあ、それが、発酵された、まあ、バイドに変わっていくっていう、ね、そういう風になりますね。もう、これがですね、3日前ぐらいに、これ作り始めたんですけど、もう、糸状菌がすごいですね。これ、米ぬかの周りに糸状菌が、だいぶたかってますね。で、このバイドが、先ほどの、紹介したキエロでね、使ったバイドを使ってます。で、その中に、ここにキエロのバイドと、あとは、作るときに、パルスも使ってますんで、まあそちらの方ね、ぜひね、よかったら見てください。コンポストということでですね、堆肥作りですね。まあそちらの方を参考にしていただければと思います。そちらの方でね、詳しく、作り方とかね、これミルフィーユ状にして作ってますんで、そういったね、解説をしながら、実際に実演までね、やってお伝えしてますので、まあ、そちらの方ね、概要欄の方に貼り付けておきますので、そちらの方もね、参考にしてみていただければと思います。はい。ということで、このね、今、ほら、すごいですね。これが、糸状菌です。これがね、やがて、まだ3日でこれぐらいですからね。で、ちなみに菌っていうのは、まあ、微生物ですね。そういうのはですね、だいたい30分から1時間で、子供をね、生産することができる。まあ、要は産むことができるんですね。増殖することができるんですね。まあ、微生物の特徴で。ですから、ものすごい勢いで微生物がね、この中で繁殖が始まるっていう意味なんですね。なので、まあ、この中がね、こんな感じで、ものすごくね、暖かくなるんですね。もう温泉に使ってるようですね。それぐらい暖かいです。冬だとここから、湯気がね、見えます。で冬の場合だと、発酵するまでに時間がかかるので、まあ、今ね、この夏場だと、こう、早いんですけどね。またそういうね、濃さも生まれたりとかね、そういったのもありますので、まあ、そこら辺も一つね、参考にしてください。まあ、ぼかし肥料作りとかもやってますんで、そこら辺もね、まあ、概要欄の方に貼り付けておきます。そちらもね、参考にしていただければと思います。はい、ということで、今日は、コンポスターですね。まあ、僕はね、コンポスターや、コンポスター。コンポスターですね。まあ、あとは、腐葉土とかね、そういったのもね、自家製で作ったりもしてます。まあ、それもね、コンポストです。畑もね、丸ごと堆肥化させたりだとか、もうそれもコンポストです。ね、
家庭ゴミ、それをね、再発酵させながらですね、再利用していく。これもコンポストです。まあそういうね、いろんなやり方、方法っていうのがあるんですけど、今日ご紹介したのが、キエロ。そして、堆肥作りですね。まあこれはね、雑草とか芝生ですね。でそういったものの堆肥作りというところでね、ご紹介しました。で、最後の方ですね、まあ実際にその梅土を使ったお野菜、ね、そちらの方もご紹介して見ていただいたと思うんですけど、いかがだったでしょうか。はい。で、こちらがですね、まあ、ミニトマトとかね、あとはこれ、マイクロトマトですね。このように、まあ、もうトマトね、ほぼね、終わりなんですけど、こんな感じでね、梅土をですね、まあ、先ほどの発酵梅土を使って栽培をしたものになります。まあ、マイクロトマトはまだまだね、これから、収穫をね、できそうですけど、まあ、こんな感じでね、作った梅土をですね、まあ、買う必要はないんですね。こんな感じでね、使っていただければ、いくらでもですね、こんな感じでですね、トマトがね、収穫できるようになります。まあ、もうトマト本当終わりなんですけどね、本当ね、もう梅土ね、買う必要ないですね。まあ、梅土のね、仕組み、そういったものとですね、栽培の管理方法ですね。まあ技術ですね。そういったものが分かるとですね、まあ、園芸店でね、買う必要もないですし、あとね、まあ家庭で出たね、生ゴミとかも再発酵、再利用する方法とかっていうのもね、分かってくるとですね、またそれを使って利用してですね、いいお野菜を作ってとかね、そういったこともできるようになってくるので、ぜひね、皆さん、チャレンジしたい方はですね、チャレンジしてみたらいかがかなっていうふうに思います。まあ、ということで、まあ、良かった方はですね、高評価、またね、チャンネル登録よろしくお願いします。ということで、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。どうも。